はい、どうも J チャンネルです。今回ですね、一応モバイルバッテリーの話なんですけどね、今回新しく買いました。今回レビューじゃなくて、レビューっていうかね、提供じゃなくてね、自分で買いました。今までね、使っていたのがこちらですね、コンパクトなやつで、大容量とコンパクトなやつ、持ち運びのやつがねあると。多分皆さんね、 iPhone とかね、 Android とかね、持って歩くときにやっぱりこう携帯用のモバイルバッテリーがいると思うんですよね。やっぱりどうしてもこのね、欠かせない存在だったんですけど、今回ね、望みが叶ったやつが出ました。 DM タウンっていうかな、こういったところでモバイルバッテリーで1万ミリアンペアワーの大容量なんですが、これがですね、ライトとか全然ないんだけど、これすごくいいんですよ。普通ね、普通のやつはね、これがあったらそのコードがいるじゃないですかね。でコードがめんどくさいんですよね、ポケットに入れたりするときに。今回これがですね、コードがついてるんですよね。これコードっていうかね、これがで、なんとですね、こう2つついていて、こういう感じで、こっちが Android、 こっちが iPhone ですね。これができてライトニングがついてるんですよ。これでもうできるということで、あとここピッと押せばいいという感じでね。で他にも USB としてこう2つついてますので、これはね、いいですよ。これこういうの探してたんですよね、こういう感じです。だからこのままピッといっていて、このまま持っていってね、使うでしょ、自分使うでしょ。で Android の人がいても、はいどうぞみたいな感じでね、これできるんですよ。これいいですよね。これがね、2350円かな。これいいね。アップルとアンドロイドの共通のやつがなかったような記憶があるんですけどね、僕は初めて見ました。なのでこれは飛びついて買いましたね。これセールをやってたんで安く買いました。今は2350円ですけどね、1000いくらで買えた。非常にいいですよ。ライトとかなくていいから、コンパクトで、線がついてるやつを探してたんですよね。だから本当は iPhone がこうあるでしょ、iPhone よりこれちっちゃいんだからね。えこれはまあ特にそのプラスだからあれだけど、いやーこれいいです本当にね。久しぶりにモバイルバッテリーを買いましたが、これだったら別にお金出してもいいなっていう感じですね。DM タウンというところですね。僕初めてこれは買ったんですけどね、あ、白も出てるんだな、失敗したな。白とブルーと黒があって、僕は、そうか、白にすればよかった。白これですね。いやー失敗しちゃったな。まあいいか、まあいいか、こんな感じです。今回はね、モバイルバッテリーの、紹介しました。プレゼントはありませんので、お気をつけください。